おはようございます。ようこそお越しくださいました。ゆっくりハムスターのきなりです。今日も占っていきます。少しでもあなた様の一日のアドバイス、きっかけになれば幸いです。それでは早速行ってみましょう。まずはラッキーナンバーとラッキーカラーを出していきます。ラッキーナンバーとラッキーカラーは占い中、僕の上に表示されてます。サイコロの出目がナンバーサイコロが転げた先の色がカラーです。本日のラッキーカラーはオレンジラッキーナンバー6です。それでは続きましてタロットカードで占っていきます。シャッフルして2枚のカードを出しています。どちらか選んでいただいてもいいですし、両方の結果の複合でも OK です。アルケミアタロットカードを使っていきます。どちらか選ばれる場合は決めてください。リーディングに入っていきます。約10秒間お取りしました。進めていきます。まずは1枚目めくります。女教皇の聖位置が出ました。知性と理性で見つめる。持ち前の知性と理性によって、問題を真面目に捉えていることを表します。そこに曖昧さやずるさはありません。清らかな精神を持っており、何かに過剰に肩入れしたり、偏った判断をすることもないでしょう。また人よりも傷つきやすい繊細さを表していることもあります。工事の事項を示します。窓糸、そこに隠された真実を暗示しています。あなた様が真相で感じることや本当はこうすればいいのではないかと思っていることに、悩みの解決の糸口がある可能性が高いでしょう。自信を持って進むための直感や、インスピレーションが欲しい、正しく導かれたいと思っているかもしれません。女教皇の聖位置の意味は直感的、インスピレーション、清純、内面的な魅力が増す、潔白、品格、真実、自分の考えが間違っていなかったことを知る。2枚目めくっていきます。カップの10の聖位置が出ました。平穏な日々に幸せを感じる。トラブルとは無縁の平和な日常を心から愛せる状態です。無事に安息の地を得たような穏やかな心境を示します。末永く幸せを願って夢見てきたことが実現したり、幸運な出来事が降り注ぎます。満足のいく暮らしや、愛の成就、素晴らしいパートナーを得て、新たな未来を築いてゆく決意をするかもしれません。かつて望んだ暮らしを手にすることができるこの時期は、安住の地を見つけたり、経済的な余裕から、生活面が飛躍的に向上する可能性があります。カップの10の聖位置の意味は幸福な暮らし、平和、家庭円満、友情、愛情に満たされる、生活が質的に向上する、手応えのある関係、休息、リラックス、繁栄。本日の占いは以上になります。少しでもあなた様のお役に立てれば幸いです。最後までご視聴ありがとうございます。気に入っていただけましたらチャンネル登録・高評価をよろしくお願いします。ぜひまたお越しくださいね。